Thank you.
アルミインゴット製作工程は、まずモーター類のパーツを取り外します。アルミ溶解時のダイオキシン類の発生を抑えるため、プラスチック、ゴム類の不純物を除去します。次にエンジンクラッシャーに投入して細かく破砕します。破砕後はベルトコンベア上で再度不純物を取り除くことで、アルミ純度の品質維持を行っています。破砕済みエンジンを溶解炉へ投入し、約1時間かけてアルミを700度以上に熱します。炉の燃料は自動車解体工程から抜き取ったエンジンオイル、ミッションオイルを再利用しています。次にフォークリフトに長い爪を装置し、鉄のかき出しを行います。この鉄は製鉄所の原材料として再利用され、鉄骨や鉄筋などの製品に生まれ変わります。約700度に達したアルミを型枠に流し込み成形します。製作したアルミインゴットは新しいエンジン、ミッションの材料として再利用されます。